え、まさか入ってます？遅刻だしかも遅刻してんのかよえ、ちょっと待って、え、待って、ゾクッとした今。いや、俺もゾクッとした。うわ、これムードも本当にすごい再現されてる。すごくない？これ、どうも、どうも、ストーンズでーす。ストーンズでーす。京本大我です。日光中吾です。本日なんと、はい、まあ、前回ドライブでここまで来ましたけれども、うん、無事にハリーポッターのテーマパークに到着しました。来ました。ワーナーブラザーススタジオツアー東京、映画ハリーポッターの屋内施設ということですね。いや、広くない？ちょっともうこの時点で興奮してますけど。え、待って。え、ほん、え、ちょっと、あれってハグリッドか。え、え、すげえ。これめっちゃオシャレじゃない？え、何これ、めっちゃオシャレやん。写真撮ってあげよっか。写真撮ってくんね。いや、もうちょい違うの。はい、チーズ。あ、間違えた。コナンのポーズしちゃった。え、ちゃんと、ハグリッドとハリーの顔認証された。あ、そう。いや、俺メガネもすごいよ、あれ。すごいね、あれね。でかっ。すげえ、すげえ。すげえよ、これ。おしゃれだね。いや、おしゃれ。でかいメガネをここに置こうって思わなくない？発想がおしゃれすぎない？いや、わかる。なんか、俺、杖置いちゃうもんね、やっぱり。なんか、そういう、なんか、ベタな考え方は。ほうきとかね。そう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 。メガネチョイスするってさ、おしゃれだって。屋内施設って言ってるのに屋外で楽しんでるからね俺ら。きたー、かっこいい。いや、やっぱさ、この自転かっこよくない？ロゴっていうのかな。ね、これは到着しました。ちょっとメンバーみんなで来たかったな。いや、メンバーみんなで来てもみんなふーんってなっちゃうおお、早い早い早い。めっちゃくちゃった。見えるかなこれ。見えるだろ。うわぁ、これやばいよ。でっけぇ。炎のゴブレットに出てくるドラゴンですよね。かっこいい。惜しい。家のどこに置くんだよ。入んねえか。屋根の上に飾るかも。うわぁ、ちょっと待ってくださいね。すいません。これは俺も撮ろう。みんな撮った方がいいよ、これ。マッピングすごっ。クイディッチだ、クイディッチ戦ってるよ。ちょっともう、あの、もうやばいとこいっぱい見えすぎて、どっから行けんだこれ。え、待って、普通に鳥肌立ってんね。やばいよね。え、待って、ほら、え、待って、これ、うわ、すげえ。うわー、ちょっと進めないわ。え、ちょっと待って、お金足りないんじゃないこれ今日。これすごい。そうだよ、何、グローブとか杖買おうよ。あれ、やっぱそれ着てないとさ。やっぱ生徒になった方がいい。生徒になろうよ。あるじゃん、あるじゃん、あるじゃん、制服。うわ、ちょっと感動するね、これ。名前入りにできんの？名前は俺別にいいや。遅刻怖いやばいやばい、温度感が。え、俺やっぱスリザリンでいい？全然いいよ。あ、じゃあ、スリザリンの L で、タイガで。やった。コーチ、その、黄色でしょ、やっぱ。あー、ちゃんと世界観になってるわ。あ、でも、かわいいね。似合う、似合う。私服で全然ありっすよね。いやいや、やばいだろ。やばいだろ。いや、コーチだったらいけると思うよ。いけねえよ。変身が完了しました。変身できましたね。変身できましたよ。ちょっと楽しみだ。だってまだこのショップしか見てないのにこんなに興奮してんの。いや、これはね、すごい。この世界観はやっぱすごいね。だって今喋りながらも俺めちゃくちゃ見ていったね、いろんなショップ。もう早速いよいよ回っていくってことですよね。ツアー、スタジオツアー始まると。うわ、ドキドキする。あ、ドキドキするね、これは。うわぁ、
思った暗い。おお。クランクイン。すげえ。クランクインしたんだ。最初のシーンってことも。まあ近所の石から始まって。あ出た。秘密の部屋。この空飛ぶ車。空飛ぶ自動車か。すごいぞ。いきなりこう思い出で俺たちをこうギュッと掴んでくるわけだね。ラドクリフさん。うわー。すげえ。ポスターじゃん。これしかもさ、これさ、いろんな国のなんじゃない。あ、ほんとだ。すごいね。これ時間足りなくない。いや、ちょっと足りない、足りない。うわー、うわ、これってすげえ大広間なんじゃない。あ、あっち先のホグワーツの。ホグワーツのこれ、一緒に開ける。いや、せっかく俺タイガー開けていいよ。いやいやいや、一緒に行く。行くよ、押せよ。はい、せーの。やばー、すげえ。マジ、うわー、ここに、すげえ。自分が足を踏み入れてるなんて。再現度高。え、だってなんかもう映画見すぎてなんか母校な気持ち。なんか母校に帰ってきた時の感覚今。うわー、え、待って、ハグリッドってこんなにでかいってこと。実際そういうことじゃない。俺小学生で出会ったら友達になろうと思わないでよ。こんなでかいと怖くね。うわ、スネープだ。セブルス・スネープだ、どう見たって。うわー、サイチーズ。え、待って、すげえ。なんかすごいね、これ。すげえ、来ました。あ、これあれじゃん、ホグワーツの象徴だよね。象徴でしょ、これ。このすげえ。なになになに、動いた動いた動いた、動くんだ、やば。これだってさ、普通は動かないよ。はい、ここでつながるわけですよ。はい、来た。いやー、すごいね。はい、オッケー、すげえ。これ生で見れんだ、こんな映画でしか見れない動きが。うわー、しかもちゃんとさ、動くのいいよね、映画。あ、すごいね、動いてるね。そう、動いてるよ。実際も動いてっからね。これだって喋りかけたりとかしてくるじゃん、映画。そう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 、めちゃめちゃ楽しいじゃん。肖像画体験できますけど、やりますか。こんな風に。そうなんできんすか、肖像画体験。え、やりたいやりたい。終了です。お疲れ様でした。いるのかな。ぜひ本日のお客さんは俺らを見てほしい。どこに出てくるんだろう。あと俺の中の柄うるせえ。かっこいいわ。すごいね、本当に。いや、これ楽しい。これすげえぞ。あ、寝るとこか。なんかロンとハリーがちょっとギクシャクしてる夜もあったね。あったね。ここハリーにとって初めての家と呼べる場所です。そっか、ずっともともとね、物置、階段の下でね、ダーズリー家か。そうそうそう、ダーズリー家が、まあ、なかなかな場所に住まされてたもんな。階段の下で。じゃあちょっとコーチにクイズを出そうかな。はい。この中に、うん、まあ、ベッド今4つありますけど。4つある。ハリーのベッドはどれでしょう。ハリーどこで寝てたか、うん、ハリーが寝てたベッド、なんかこう周りの備品見てたら結構ヒントあると思う。ハリーのベッド、多分ね、コーチも全然わかる。それが見つけられれば。それが見つけられれば。うん。お、なになに、ここです。なんで下に、下にハリーポッターって書いてあります。それでわかったんだ。まあまあまあ、まあ、確かにその通り。おう、これがハリーポッターのベッドです。ちなみにいたよ、テーブルの上にメガネ置いてあるんだよ。あ、ほんとだ。あ、あったあった、ハリーの証拠。あ、でも確かにここにね、ハリーポッターのイニシャルもある。薄く書いてあるよ。よくわかったね。さあ、続いては何。バタービールだ。バタービールね。
俺らも大好きなバタービールね。バタービール、はい、いただいて2人飲みたいんですけど、はい、お願いしていいですか。どうぞ。ありがとうございます。ありがとうございます。めちゃくちゃ美味しそうじゃない。やばいね。じゃあ乾杯。乾杯。いや昼間からビールって飲みいいね。バタービールなのよ。うまっ。あれ、え、これあれめっちゃうまいんだけど、これ美味しいな。なんかこのなんか2層になってる感じなんで、うん、その上の泡の甘さとちょっと酸味があるんですよね。中は昔飲んだ時より全然美味しく感じる。え、ちょっと違うのかもね。違うんすか。味違うんじゃん、 USJ とかだ。いや、世界共通で。世界共通ですよね。俺らの舌が変わっちまったんだな。そうだな。季節もあんのか、夏だからよりこうグビッといける感じが。うま、マジで。こんな美味しかったっけ。毎朝飲みたい、マジで。これは、え、これはうまい。思考停止するぐらいうまい。お、丁寧にツアーの続きって書いてある。本当だ、ツアーの。毎回ね、バタービールで。そうね。リセットしましたけど。え、やばい。やば。空気全然違うよ。ね。待って。すごくね。しかもさ、煙も出てんだぜこれ。タイガー。いやマジ普通に観光だよこれね。え、これどういうこと。あっち、うわ待って、中の景色すげえ。うわ、いるよ。いるな。いるぞ。あれいるな。これすごいぞ。え、なんか動いてるよ。え、これってだからあれだ、あれだよね多分。おー、ハリーと、あ、ロンだ。お菓子パーティーしてる。最初のシーンだ。どんどんさ進んでない。時代が大人になってるよ。ほらめちゃくちゃ不穏な感じになってきたからね。マジで一回心を落ち着かせないと結構危ないぞこれ。うわ来てる来てる。ルーピン先生もいるから。うん、いよいよやばい。ああ待って待って、来た。いよいよやばい、いよいよやばい、やばいやばい、いよいよ危ない。来てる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 。俺ねこのシーンめっちゃ怖いんだって。来てるよ誰か。絶対来るんだこれ。ほら、うわー、ディメンターいる。ディメンター来てるよ。行く。うわうわぁ、ディメンターいるよ。これすげえわ。エクスペクトパトローナも使わねえといけねえんだよこれ。来るぜ。来た。うおぉ、うわこれすごいよ。このね、列車の人部屋一部屋のこの演出やばいね。うわ、来た来た来た。これ徐々にこのあ、ディメンター来るかもって思わせる作りがすごいね。やばい。え、魔法省も再現されてんだ。すごくない。え、だってさ、え、これだってボルデモートとダンブルドア戦った場所っすよね。戦うところだよね。これ興奮するよね。やば。え、ちょっと待って。え、待って、ゾクッとした今。いや、俺もゾクッとした。これあれじゃん、俺がやりたいやつでしょこれ。あ、そうじゃん、やりなよ。おお。やばい、目が入ってる時のコーチだ。え、まさか入ってます。遅刻だ。しかも遅刻してんのかよ。お、来た来た。え？普通に喋ってる。いや、めっちゃすごいね。え、すごいこれ。ありがとうございます。令和ってすごいね。すごい。こんなことできる時代が来た。ハリーポッターの世界に入っちゃったよ。うわ、来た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 。
お前もかい。お前もかい。お、タイガー。うわあ、ムカつくドヤ顔。いいね。いいね。進んでくださいが出るまで忠実にずっと待ってんのもいい。うお、ほうきだよ。うわー、すげえ。ローン体験できるんですか。はい、そうなんです。乗ろうよ。ほうきに実際に乗って動画撮影とお写真撮影ができます。できるんですか。やる。やろうよ。ちょっとじゃあ大河行っちゃって。じゃあ俺が行ってみようか。ご案内します。じゃあ行きましょう。魔法界出発です。トン2、1。うおー、すげえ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 。もっと臨場感出して。全然臨場感足りない。あ、いいよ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 。そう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 、もっと体動かして。カメラに向かって。え、後ろから、やばいやばい。大丈夫です。ハハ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 ハ。大変ハリが襲われてます。なるほど、ね、助けましょう。前から強さりまして、カメラに向かってエクスペクト。オッケーです。水触ってください。水触ってください。水しまえてね。やばい、水後ろからで水頼ってきました。さあ前からダメになって逃げましょう。さあ急いで横に。やばい、大丈夫。やばい、やばい。やったー、逃げ切れました。よかった。はい、カメラにアピールしましょう。イエーイ、帰ってきたぜー。ハンバーグ出せー。やばい、マジでバッチリ。ほんとにやばい。楽しかった。思ったより楽しかった。パフォーマンスがほんと素晴らしかったんだけど、やっちゃーんって言うと短パンがあ、この子体験しに来たんだな。いやそこで出ちゃった、冷めるとこ。だからこれを動画見てる人はぜひ黒いパンツで来てください。長ズボンでね。お、ちょっと待って、ここはちょっと馴染みがありすぎるわ。来ちゃったよ。え、お金持ってる？お金持ってないのよね。買い物しないと。ダイヤゴン横丁。そうよ。うわ、これムードも本当にすごい再現されてる。すごくない？これ、なんかもう本当文化遺産ってなりそうだよね。いや、これはちょっと圧巻だね。これ普通の人って数時間で終わってんの？ちゃんと 2,3 日かかりそうじゃない？これかかると思う。はい、ということで満喫しましたね。めっちゃゴールしちゃいましたよ。ゴールしました。もう全部がすごすぎて。いや、すごかった。なんか俺も事前にこう、ここがオープンするって時にちょっとこう、ね、うん、情報は入ってたんだけど、うん、それをもう数百倍上回るサプライズ量というか。いや、あのね、俺も一応前作見てたけど、うん、最近のやっぱ記憶っていうのないわけじゃん。でもなんかそれシーンを見るごとに、ああ、あれだったわみたいな、思い出していくパターンが蘇ってた。そう、めっちゃ楽しかった。思い出も込みで蘇るよね。いや、すごいわ、ここのセットは。本当に無限に楽しめる、ね、めちゃめちゃ。時間足りないもん、ロケ時間が。足りない。だ、正直時間も限られてたから、うん、こう見れなかったところもね。もっと行くみたいね。あったね、今度ちゃんと来て。いや、あった。だからまあ俺ら二人がこんだけこう今回ハリポター詳しく回らせてもらったから、うん、次こう6人で来て、
4人をもてなすみたいな。いいね。ね、やりたいよね。あと思った以上にバタービールうまかった。あんなうまかったっけっていう、ね、自分がね、舌が変わったんじゃないかって思うぐらいびっくりした。もう一回バタービール買って、もう一回ツアー回り直したい。回り直したいね、本当に。よかったわ。びっくりしちゃった。本当に感謝っすね。うん、こういう機会を用意していただいてありがとうございました。もう早起きしてよかった。本当だよ、朝早かったけど。その甲斐がありましたよね。ありましたね。あ、またハリポターとストーンズが、はい、うん、一緒になんかね、動画撮れたらいいなと思いますので、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。